この物語を世界中の子供たちに、また自分が子供だった頃を忘れがちな大人たちに、そして上辺だけでなく物事の本当の美しさを見つめる勇気を持った全ての人々に心からの友情を込めて送ります。サン・テクジュペリ。カブトムシ君、君はとっても立派な角を持っているんだね。でも本当はとっても優しいんだってね。僕ずっと一人で旅をしてきたんだ。君、僕と一緒に旅をしようよ。僕、星の王子様。よし、決まった。僕の肩に捕まって。この家で水を飲ませてもらおう。カブトムシ君も飲む？そうか、君は木の汁しか飲まないんだね。ちょっと待ってて。こんにちは。メリーちゃん、待って。誰かメリーちゃんを捕まえて。あれじゃ捕まりっこないよ。よし、僕が捕まえてあげよう。メリーちゃん。叶わないよ。僕の負けだよ。くすぐったいよ。まったく嫌なメリーちゃん、急に走り出すんですもの。この辺りは深い谷があるんで危ないのよ。ありがとう。でもメリーちゃんはかけっこしたかっただけなんだね。メリーちゃん、でも危ないところへ行くと、その、あたしサテン、サテンちゃんが心配するから行っちゃいけないよ。美味しかった。ありがとう。うん、うん、ところであんた誰？僕、星の王子様。あ、王子様でいいよ。だったら私は森の姫様よ。森の姫様？そうだ、森の姫様、サテン姫だ。え？
あ、カブトムシ。やあ、帰ってきたね。紹介しようね。森の姫様サテンちゃんだよ。まあ、大きなカブトムシ。とっても強そうだわ。うん、でも本当はとっても優しいんだよ。ね、カブトムシくん。あ、話が通じたみたいよ。あなたって不思議な人ね。お話ができるの？うん。そういえば、私がもっと小さかった時、お人形さんやチャッピーと話してたわ。チャッピーっていうのはうちの犬なの。みんな友達だったわ。そう、僕もバラの花と仲良しだった。僕そろそろ行かなくちゃ。そう、元気でね。ありがとう。じゃあさようなら。あ、待って、いいもの投げるわ。え、なに？ほら、うわぁ、キラキラ光ってる。透き通ってて、とっても綺麗でしょ。これ、僕がもらっちゃっていいの？うん、これを額に当てて願い事を言うと何でも叶うのよ。そんな大事なものをもらっちゃ悪いよ。探してるものが見つかるよう祈ってるわ。ありがとう、さようなら。じゃ、さようなら。さようなら。さようなら、メリーちゃん。うわあ、すごいなあ。うわあ、すごく高いや。落ちたら大変だ。あ、いけない、しまった。ああ、水の中へ落ちちゃった。どうしよう、せっかくサテンちゃんがくれたものを。そう、見てきてくれる？下へ降りる道はないのかな。カブトムシ君見つけてくれるといいけど。あ、カブトムシ君、どうだった？え、見えない？そう、水の底に沈んじゃったの？困ったな。何やってんだお前。僕落としちゃったんだ。タクスベ、なんか落としたのか？うん、とっても大切なもの。ああ、何落としたか知らないが、あそこ落としたらもうダメだな。で、何落としたんだよ。僕の宝物なの。森のお姫様にもらったキラキラ光る僕の大切な宝物なんだよ。森のお姫様って一体なんだよ。サテンちゃんという優しい女の子だよ。おい、サテンが森のお姫様だってよ。そうか、サテンが持ってた綺麗なブローチを滝つぼへ落としちゃったんだよ、こいつ。そうなんだよ、滝つぼへ。諦めるんだな。あん中へ落ちたらもうダメだよ、拾いやしないよ。あ、こいつカブトムシ持ってるぞ。あ、ほんとだ。ちょっと見せろよ。あ、いいよ。でもいじめないでね。すげえ、おい、俺にこれくれよ。うわー、でっかい角だな。でも、頼むよ、俺どうしても欲しいんだよ。だって僕の友達だもん。代わりに何でもやるよな。そんならあの、ほら、そのパチンコはどうだい。え、そうか、じゃあ、あの、このベルトやってもいいよ、どうだい。うん、大事にするよな。何でも言うこと聞くからさ。なんなら、そうだ、お前の落としたもん取ってきてやってもいいよ。そんな、よし、決まった。でも、約束する？ああ、約束するとも。本当？あ、本当だとも。約束を守るっていうことは友達の間じゃ一番大切なんだ。よし、これで今日から俺とお前は友達だ。じゃあ、あげる。ちょっと待っててね。僕と一緒じゃこれから遠く行くことになるんだよ。ねえ、カブトムシ君、大将のところへ行って、大事にしてくれるって言うから。感激、カブトムシが俺のものになったぞ。俺のカブトムシだ。すげー。
大きいな。やったね大将。ね大将、大将ったら、サテンちゃんからもらった宝物をこの辺に落としたんだ。よしだよ大将、無理だよ。でも約束したじゃない。そりゃ約束したけど、できないことは無理だよ。でも僕、どうしてもあれが森の姫様に大事にするって僕約束しちゃったんだ。よし取ってきてやる。大将、やるよ俺、約束したんだ。おい大将無理すんなよ、下手したら死んじゃうぞ。やめなよ大将。な、無理だよ。お前も止めてくれよ。いいんだよ大将、危ないんだったら。カブトムシ君はいつかもれ返してやればそれでいいんだよ。バカ言うな、預かっといてくれ。あ大将、いかん見てろ。来ないぞ。うん、俺帰る。俺も知らない。待ってったら。どうしよう、みんな行っちゃった、困ったな。大将、大将、本当に沈んじゃったの？とにかく下へ降りて大将を探さなくちゃ。そうだ、流されたのかもしれない。下の方を探してみよう。大将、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 大将。お願いだから返事をしてよ。どうした坊や。大将、大将がどうしたんだね。あそこから飛び込んじゃったの。ほうほう、大将滝壺へ飛び込みおったか。僕が無理なことを頼んだからいけなかったんだ。大将のことなら心配せんでいいよ。飛び込んだ大将を心配して泣いてたのか。そうかそうか、よしよし、わしが今大将のところへ案内してやろう。まあついてきなさい。岩場が濡れてるから足を滑らすなよ。ほら、さあここだ。ここに大将がいるんだ。ここに大将がいるんだよ。ここに、わしについておいで。こんなところに。驚いたか坊や。この滝壺の裏は洞窟になっておるんじゃ。坊や来てごらん。ほらあそこだ。
ここは俺の秘密の城なんだぞ。え、誰に聞いてきたんだよ。それがわしじゃよ。わしが連れてきたんじゃよ。まあ、そう怒るなよ。そんなの困るよ。ここは誰にも知られたくないんだ。まあそう言うな。滝壺に飛び込んだお前を心配して泣いて探してたんだぞ。でもよかった。僕てっきり沈んじゃったと思って。はい、これ。あ、大将のカブトムシだよ。ちょ、俺も、うわ、僕の宝物だ。あったんだね。ああ、約束だからな。ありがとう、大将。何、そんなこと気にせんでいい。この子は滝壺に飛び込むことなんかいつでもやっとることじゃよ。そしてこの洞窟に来ては魚を取ったり昼寝をしたりしてるんじゃよ。大将ってすごいんだね。本当にここは大将の秘密の城？じゃあ大将、僕行くよ。いろいろありがとう。おいおい、行くって坊やどこへ行くんだ？僕、山の向こうの町へ行きたいんです。はあ、山の向こうな。しかし山の向こうには町なんてないぞ。あるところまで行きます。うん、そうか。おい大将、この子を峠まで送ってやれ。俺が？どうしてさ。お前のことを心配してくれたんだぞ。行ってやれ。うん、しゃあない、送ってやるよ。ありがとう大将。じゃあついてこいよ。うん。お前、山の向こうに行くって言ったな。うん。ああ、じゃあ一つ頼まれてくれ。すぐ終わるからな。大将、急いでやれよ。え？うん、いいんです。僕、大将にお礼をしたいんです。終わったぞ。これさ、山の向こうのペーターの家まで届けてくれ。手紙だね。ああ、そうだ。いいか、絶対中見るんじゃないぞ。峠を越して最初のうちだ。大きな煙突のあるうちだからすぐわかるさ。うん、わかった。いいか、約束だぞ。必ず届けてくれ。ここまでだ。ここから先は一本道だから間違いっこないよ。ありがとう大将。なに、気をつけていけよ。うん、大将、いろいろありがとう。この手紙、きっと届けるよ。さようなら、大将。困ったな。とうとう嵐になっちゃった。困ったな。引き返そうかな。いいか、約束だぞ。必ず届けてくれよ。約束したんだ。やっぱり行かなくちゃ。約束は守らなくちゃ。行かなくちゃ。約束したんだ、大将だって。僕との約束を守ってくれたんだ。
お願い、無事に手紙が届けられますように。僕、約束守れないかもしれないよ。僕疲れちゃったよ。家だ、大きな煙突のある家だ。誰かしら今頃。どうなった？まあ、おばさん、こんなに濡れてどうなさったの？とにかく中へお入りなさい。ペーターにこれを。手紙？ペーター？ペーター！あ、しっかりしなさい坊や。あなた大変よ。さあ早くベッドへ。カブトムシ見たことないや。な、それに見てみろ、このでっかい角。すごいな。へへへ、早くお前に見せたくて回り道をしてきたんだ。昨夜の雨で山道は崩れてるんだな。まあ大きなカブトムシね。僕の宝物なんだ。宝物ね。あなたたちは宝物など秘密が好きなのね。昨夜あの子もガラスのブローチを大事にしていたわ。ガラスのブローチ？そうよ、あの子あなたのお友達なんでしょ。え、本当にあいつ来たの？ええ、雨にぐっしょり濡れてあなたからの手紙だと胸にしっかり抱いてうちの前に立ってたわ。熱が出てね、すぐベッドへ運んで薬草の入ったブドウ酒を飲ませたの。おや、どうしたの？それでそいつは？ええ、すっかり元気になって今朝早く出てったわ。もう少しゆっくりしていきなさいって止めたんだけどね。まあよくあんな嵐の中を山を越してきたもんだね。なんだよ大将この手紙は。お前も冗談が好きだからな。おい大将、なんだあいつ。どうしたのかしら。でその手紙には何が書いてあったの？それなんだけど、ほら見て、何も書いてない、ただの紙切れなんだ。まあ、守ったんだ。ちくしょう。まったくあいつってバカなやつだ。俺もう一度あいつに会わなくちゃ。大将、今頃どうしてるかな。僕があげたカブトムシ君、大切にしてあげてね。君、姫など怪しでタバコをぷかぷか。